こんにちは、グリプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のポジネガファンダー、チャートなどをまとめてみていきたいと思います。まず ETF 関連では、ブラックロックのスポットビットコイン ETF、IBIT のオプション取引が開始となっています。初日の取引量は19億ドル相当ということで、好調の滑り出しと見られてますね。あと昨日の米国の ETF のフローは、現時点では全体でプラス6億ドルの純流入となっています。先ほどブラックロックにプラス2億ドルの流入があるという情報が流れたんで、全体では8億ドルほどの流入になりそうですね。ただイーサは現時点では全体でマイナス 0.67 億ドルとなっています。香港はビットコインがプラス 7.96BTC と若干の流入、イーサはゼロとなってますね。ビットコインの価格は現在92,000ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、ハンガリーの中銀政策金利、米住宅着工件数などがありました。指標発表以降はですね、米金利下落、米ドル安の展開となってますけども、ロシア・ウクライナ情勢の影響の方が大きかったですね。ウクライナが長距離ミサイルでロシアを攻撃、ロシアが核の使用条件を引き下げる核ドクトリンの改定という報道が出て、市場はリスクオフに傾きました。ただその後、ロシア、米国両方面からですね、核戦争は望んでないという声明が出されて、リスクオフの警戒がまた和らいだ展開となっています。米株各指数は微反発で、ビットコインは先ほどのオプション取引の開始などもあってですね、一時 93,900 ドル突破と、再度 ATH 更新となっています。米国債金利は 4.394 を推移しておりまして、ナスダックが 2684、S&P500 が 5933、ダウ平均が 43,268、キンゴールドが 2,641 ドル、日経平均が 38,242 円、ドル円が 154.76 円となっています。個別株の方では、ランブルの CEO、パブロフスキー氏が X で、ランブルのバランスシートにビットコインを加えるべきかと投稿したのが話題になっています。これにマイケル・セラー氏などが反応してますね。この投稿でランブルの株価が若干強くなったと見られています。ビットコインの先物の方では OI は全体でプラス 2.36%、額としては572億ドル相当、比率として全体ではショートが 52.7%、バイナスミはショートが 55.4% としたようになっています。今後の指標としては、本日11月20日に ACP や PPI、11月21日にトルコの中銀政策金利、米フィラデルフィア連携景況指数、米新規失業保険申請件数、11月22日に米景気先行指数、米中古住宅販売件数、日本の CPI、小売、米 PMI などが控えております。そしてオンレンチャン企画ですね。昨日の私の予想では10万ドルにまだ差し掛かってないことと、大きな指標もないことから再度上へ向かうのではないかということで、11月20日 AM6 時時点のビットコインは昨日の 99,45 ドルよりも上という予想でした。結果としてはロシア・ウクライナのリスクオフ要因が出つつもですね、オプション取引開始などで再度 ATH 更新となりまして、その後調整入ってますが、判定時刻の11月20日 AM6 時時点のビットコインは 92,457 ドルということで 99,45 ドルよりも上なんで当たりです。危ねえ。では明日の予想ですね。上です。リスクオフ要因があってもなお強い、そして米株よりも未だ強いと。そして ETF の流入も未だ収まらない。指標もあさってまで大きなものもないんで、10万ドルの攻防に入るまで上でいいかなと思いました。なので、11月21日 AM6 時点のビットコインは現在の 91,783 ドルよりも上、これでいきたいと思います。チャートだけ見たら時間足ではまだ底を維持している状態。指標としては本日16時に ACPI、PPI が控えております。それらの時間帯にどのように動くのか注目ですね。あとはイーサーですね。イーサーの価格は現在3090ドル、BTC 建ては 0.0337 と。先物の方では OI は全体でマイナス 0.82%、額としては176億ドル相当、比率としては全体ではショートが 51.3%、バイナスミはロングが 79.8% としたようになっています。ETF の動向を見る限り、オプション取引開始で盛り上がっているのはビットコインだけみたいですね。BTC 建ても再度 0.030 に近づいています。ドル当てでは3000の底を抜けるとなると、次は2800あたりで耐えられるかが焦点になると思います。イーサの今後にも注目ですね。あとその他の動向ではトランプ政権の人選がまた話題になってますね。SEC 委員長ゲンスラー氏の後任候補に仮想通貨系弁護士のテレサ・グッディ・ギレン氏の名が挙がっています。ギレン氏は SEC の顧問弁護士を務めたこともあってですね、SEC の改革が期待されています。だと先日米財務長官任命が期待されてた
カンター・フィッツジェラルドの CEO ラトニック氏はですね、商務長官の方に指名されたようですね。あと他各国の動向では、ロシアで仮想通貨の取引とマイニングに 15% 課税する法案が提出されたこと、エルサルバドルが初の米国債トークンを発行したことが話題になっています。でエルサルバドルの米国債トークンはブラックロックの短期国債 ETF iShares トレジャリーボンドに裏付けられているものとされてまして、ビットフィネックスセキュリタイズからティッカー USDBL で提供されるとされています。あと取引所関連ではコインベースがラップド BTC の上場廃止を発表してますね。コインベースはラップド BTC 問題以降ですね、自社で CBBTC を立ち上げてましたけども、競合となるラップド BTC はここで上場廃止となっています。あとジェミニはフランスでのサービス展開を発表しています。今年 VASP ライセンス取得してましたけども、MIC 規制の影響か今回ようやく進出となっています。あとはステーブルのパクソス社がフィンランドの電子マネー機関メンブレーンファイナンスの買収を発表しています。これも EU 方面への進出のために、すでにライセンスを取得している企業を買収する動きになってますね。あと他では NFT プロジェクトアストラルズシャキール・オニール氏に対する集団訴訟が1100万ドルで和解となっています。このアストラルズは NFT 全盛期の頃にですね、NBA のスタープレイヤーであるシャキール・オニール氏が推していたプロジェクトなんですけども、その後 FTX ショックなどもあり市場が崩壊しました。でその後オニール氏はですね、プロジェクトは絶対にやめないと投稿してたり、ホルダーに売らないように促してたんですけども、プロジェクトは事実上頓挫となりまして、証券に類似したものを販売したということで集団訴訟が起こされていました。ただ今回オニール氏が和解金1100万ドルの支払いに同意したとのことですね。当時の NFT は訴訟になってないだけで死んだのは山ほどありますけど、一例がようやく終わりを迎えています。あとアルト関連ではエリザトークンが物議を醸してますね。A16Z を模した AI16Z が手掛けてるとされているこのプロジェクトはもともとですね、トークン発行はしないけど誰かが立ち上げるなら支援するみたいなスタンスでやってて、その後誰かが小文字のエリザトークンを発行して市場に流通して支持されてたみたいなんですけども、その後公式が大文字のエリザトークンを発行して、こちらを公式とすると。でこれまでの小文字のエリザトークンに関しては否定はしないけども公式ではないと発表して、もともとの小文字のエリザが暴落して大文字のエリザが再び買われたと。で運営はですね、保有者には若干のエアドロを与えるみたいな発表してたみたいですけども、海外ではもうスキャマー扱いされて炎上してるみたいですね。でオンチェーン状況を見ると、新しいトークンが発行される前にですね、もともとあった小文字のエリザトークンが売却されてて、でその後大文字のエリザを買い漁った形跡があるんでインサイダーであるとされてますね。仕込み側は1000倍以上取ってるみたいです。今はですね、その発行された瞬間に買うボットみたいなのたくさんありますから、こういうのってね、仮想通貨界隈では日常茶飯事というか、当たり前のようにあるんですけど、ここまでの話題になるのも珍しいのかなと思いました。最近のマーケットメーカーも普通に取り締まられてるんで、こういうのもそのうち捕まったりしそうですよね。あとその他資金調達関連では AI データレイヤーのオープンレイヤーが500万ドル調達、DeFi ツールアップチェーン開発の Maven11 が300万ドル調達を発表しています。これらの今後の展開にも注目ですね。今日はこのとこですかね。何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。